フリーレン様はなぜ魔法を集めているのですか？ねえ、先に一つ聞いていい？魔法は好き？ならなぜ君は魔法の探求を続けているんだ？私の一番好きな魔法は綺麗な花畑をなす魔法だ。何の役にも立たないくだらない魔法だ。その魔法を教えてよ。私は魔法に人生の大半を捧げてきた。私もです。これから先、たくさんの魔法使いといろいろな魔法が見られるんだね。小さい頃両親が教えてくれてな、魔法が好きになった。そんなに魔法に一生懸命に。理解できません。魔法というものは探し求めている時が一番楽しい。私は一人で生きていける力さえ手に入れば何でもよかったのです。別に魔法じゃなくたって。でも魔法を選んだ。生まれて初めて魔法が綺麗だと思った。